さんこんにちは。今回向かうキャンプ場は兵庫県加東市にある小さな森キャンプ場というところです。小さな森というだけあって野営感があり、直火で焚き火もできるようなのでとても楽しみです。到着しました。まずは管理棟で受付を済ませたいと思います。ここのキャンプサイトはフリーサイトで、混雑時以外は場内の好きな場所でテントを立てていいようです。またキャンプサイトは3つのエリアに分かれているようです。丘の上サイト、林間サイト、河原サイト、炊事場、ハイステ場、トイレ、電源。管理棟の横にはシャワールームもあるようなので、自転車でかいた汗を流せそうです。
とてもいいキャンプ場でした。帰りはキャンプ場の近くにある水族館でウーパールーパー見てから帰りました。